国内花火大会初の試み5号棚驚異の100連発でございます。今回は今年大ヒットしたあの映画の主題歌に合わせて美しい夏の空に咲きられる大迫力の花火をごゆっくりとご覧ください。降り始めた雪は足跡を消して真っ白な世界に一人の私、風が心にささやくの、このままじゃダメなんだと戸惑い傷つき誰にも打ち明けずに悩んでたそれも